今週の出雲ラボは秋月電子から発売された新製品ワイヤレス給電モジュールセットを紹介します。モジュールとコイルがセットになったこの商品の実力はいかほどか、ぜひ最後まで見ていってください。こんにちは、たらこんにちは、出雲です。今週は秋月電子から発売されたばかりのワイヤレス給電モジュールセットを買ってきました。案件とかではありません。残念ながらワイヤレス給電というだけでなんとなくワクワクしてしまいますが、さて実際にどれくらいの電力を渡せるものなのでしょう。渡せる電力で使い道がだいたい決まっちゃいますからね。ではまず資料の方からご覧ください。買ってきたのはこれです。ワイヤレス給電というと携帯の充電とかに使う地域規格とかが有名ですが、これはそういうのではなくて独自規格のようです。もろもろ込みで1680円、税込み、なかなか良心的なお値段かと思います。入力電圧は 9V、 出力電圧は最大 6.5V と書かれています。割と大事な電流とか電力とかは書かれてないですね。これについては後で実際に測ってみましょう。それぞれの基板がこんな感じ。部品数少なくて小さな基板です。大きい方が送電側ですね。よく似てるので間違えないようにしましょう。裏側すごく小さく基板名が書かれていて、 RX が受信、 TX が送信側です。この辺、コイルがこんな感じ。小さい方が受電側、大きい方が送電側です。組み立てたらこんな感じになります。こっちに 9V かけるとこっちから 5V ぐらいの電圧が出ます。こんな風に重ねて送電します。ひっくり返して重ねるんですね。これも向きを間違えるとうまく給電できません。これ実は最初間違えていて、間違えるとどうなるか実際に見ていただきます。壊れたりはしませんでしたのでご安心ください。 AC で振ってるだけだろうから向きってあんまり関係ないだろうと思ってたんですよね。そんなことはなかったです。それでは開封と組み立ての様子からご覧ください。軽くハンダ付けが必要です。まずは開封です。基板が2枚と送信コイル、ピンヘッダーなどのおまけ部品、受電側のコイル、そして最後がマニュアル。このマニュアルにコイルを重ねる向きが書いてなかったのが残念。ではハンダ付けしていきます。まずは受電側ボードの電源出力ライン、裏側シルクでアウトとグラウンドと書かれたポートです。次が受電コイル、真ん中の2ピンにつなぎます。表裏を間違えないようにしましょう。次が送電側、裏側シルクで V インとグランドと書かれたポートに電源ラインをつなぎます。送電コイルがこの位置、やっぱり裏表を間違えないようにしましょう。最後に付属してきたコンデンサをつけておきます。動作が不安定な時につけてくださいと書いてあるのですが、目をつぶってつけちゃいます。電源のコンデンサなんてね、なんぼついてても悪さはしないでしょうから。多分さて動かしてみるんですが、これコイルの向きを間違えて撮っています。すいません。その前提でしばしお付き合いください。前に作った電源パネルから 9V を供給、電源パネルちゃんと役に立っています。今回下の電子負荷で充電した電力を測ります。さて間違った方向でコイルを重ねると位置合わせがシビアな上にあんまり電力も取れません。負荷電流をちょっとずつ増やしてみると 70mA ぐらいが限界でした。この辺りで電力を確認しています。
だいたい 300mW ぐらい、こんなものなのかとこの時はがっかりしたのですが、これはもちろんコイルの向きを間違えているせいです。バカですね。さらに電流を増やして 80mA にすると落ちちゃいました。まあこんな風にコイルの向きを間違えるとうまく電力を渡さないことが分かりました。マニュアルにのけといてほしかったです。では改めて正しい方向でコイルを重ねてみましょう。先ほどと同じく 9V を供給、いきなり 100mA の負荷からスタートします。いろいろ試したのですが、うちの測定環境では 1mA のプラ板を1枚挟んだ方が安定してました。では負荷を増やしてみましょう。200mA まで行きました。出力電圧が落ちているように見えるのは電子負荷までの配線抵抗のせいじゃないかと思います。ここでちょっと電力を確認してみます。 1.65W 入力の 0.96W 出力、だいたい6割ってとこですね。悪くないんじゃないかなと思います。さらに負荷を上げてみましょう。 300mA を超えてどこまで行けるか見てみます。400mA まで行きました。電子負荷は 4.5V と表示してますが、マルチメーターで基板の壺を見ると実際には 4.8V くらいの出力です。もうちょっと上げると落ちちゃいました。本当にギリギリだったんですね。 400mA に戻してちょっと位置を直すと復帰。この時コイルに触ってみるとほんのり暖かい。あんまりこんな電流で継続使用はしない方がいいのかも。この状況下でもやっぱり効率は 60% ぐらいですね。はい、というわけで秋月電子の新商品エイブリックの給電モジュールセットを試してみました。小さい基板とコイルで意外と電力を取れるのでびっくりです。 5V で 300mA 取れるならマイコンとか含めて大体駆動できちゃう。小さいバッテリーなら充電もできそうだし、いろいろ使い道がありそう。皆さんなら何に使いますか？アイデアあったらぜひチャレンジしてみてくださいね。ではここまでご視聴ありがとうございました。よかったら高評価とチャンネル登録ぜひよろしくお願いします。あと質問などありましたらコメント欄にどうぞ。なるべくサポートさせていただきます。さて来週の予定も未定ですが、何か頑張って考えます。ではまた次の動画でお会いしましょう。